はい、どうも皆さんこんにちは、スターリーの河野玄斗です。今回もめちゃくちゃ楽しい大学入試の実況プレイやっていきます。僕はね、勝手に楽しんでるんですけど、皆さんも楽しんでくれてますかね。実況プレイっていうのは僕がね、初見の問題を解きながらただ思ったことを話していくという内容なんですけど、やっぱり問題解くのって楽しいですよね。だって勉強をね、通して集めてきた武器っていうのを使って、大学入試っていう敵をね、試行錯誤しながら倒していくと、それってまさにゲームと一緒じゃないですか。しかもですね、僕自身が初見の問題に、難しい問題に対してどういう風に考えているのかっていう思考プロセスもね、皆さんに共有できるので、まさに一石二鳥の企画だと思います。そして今回プレイしていくのは東工大の入試問題。東工大は言わずと知れた理工系最高峰の国立大学で、数学はね、もうめちゃくちゃ難しいことで知られています。なので、正直ね、解けない可能性もあるんですけど、ここは正念場だと思って気合い入れて実況プレイしていこうと思います。はい、それでは早速やっていきましょう。今回実況プレイしていくのはこの問題。順番に見ていくと、各1番、正の整数 N に対して二項係数に関する次の等式を示せる。これか。これは二項係数コンビネーションの部分を階乗に展開してあげればできそうですね。またこれを用いて 2NCN は N プラス1の倍数であることを示せ。なるほど。正の整数 N に対して AN イコールこれと置く。この時 N が4以上ならば、AN が大なり N プラス2であることを示せ。なんか数学的機能法っぽいかな。カッコ3が AN が素数となる正の整数 N を全て求めようと。カッコ1とカッコ2の誘導を使うんでしょうね。とりあえず順番にやっていきますか。まずカッコ1番がこの二項係数の、等式を示せなんだけど、これは階乗を外してあげれば楽勝ですよね、きっと。こういう風に階乗の形に直すことができて、こうかな。で、あとは、n×2ncn 左辺っていうのが1個約分されるから、n-1 の階乗、n の階乗、2n の階乗っていう風になって、これが n プラス1かけるこれ。これはそうですね。n の階乗っていうのを、n プラス1、n プラス1っていうのを分母分子にかけることによって、n プラス1かける n-1 の階乗、n プラス1の階乗、2n の階乗か。で、ここの部分が 2ncn-1 だから等式が示されますよってことですよね。で、これを用いて 2ncn は n プラス1の倍数であることを示せ。2ncn っていうのがここにあって、n プラス1の倍数であることを示せだから、n と n プラス1が、隣り合う自然数だから互いに相と。ね、互いに相ってことは、2ncn が n プラス1の倍数じゃなきゃいけないよってことを言えばいいわけですよね。ちなみに 2ncn-1 が n の倍数っていうことも言えますよと。これは楽勝ですね。じゃあ続いてカッコ2番が正の整数 N に対してこれ置いてあげる。AN っていうのを階乗を使って表してあげると、 2NCN これを N プラス1で割るわけだから、 N の階乗、 N プラス1の階乗、 2N の階乗か。こんな感じになって、で N が4以上ならば、数学的機能法を使えば順当になんかできそうだなって問題ですね。なんか数学的機能法っぽいなっていうのは、累大経験があるからなんですよね。例えば、例ですけど、2の n 乗と n の2乗が、n が5以上の時かな。5以上の時にこの等式が成り立つことを示せとか、これもなんか累大じゃないですか。これ数学的機能法使うよね、みたいな。そういう累大が頭の中にあるし、しかも数学的機能法を使う時ってどういう場合かというと、正の整数 n に対して、みたいな、整数に対してこれを示してください、みたいな問題の場合は、常にね、数学的機能法が、その選択肢の一つに入るっていうことを、いろいろね、複合的に判断して、数学的機能法っぽいなって判断してるのかな。感覚を言語化するとこんな感じになります。でも、累大たくさん解いてれば、これ数学的機能法っぽいなっていうのはすぐわかると思いますけどね。より、まず n イコール4の時だよね。n イコール4の時は、これ約分してあげると、A4 が n プラス1の階乗と 2n の階乗で約分すると876になるのか。876分の4の階乗だから14か。14になりますよと。で、14は6より大きいから正しい。で、次、AK イコール k プラス1分の 2kck。だから、これだね。k の階乗、k プラス1の階乗、2k の階乗っていうのが、
k プラス2より大きいと仮定したときに、この仮定のもと ak プラス1っていうのが k プラス3より大きければいいんだよね。だから k プラス1の階乗、 k プラス2の階乗、 2k プラス2の階乗なわけなんだけど、これはまあそれぞれ1個ずつ大きくしてるわけだから、 2k は 2k プラス2だよ、2個大きくしてるのか。だから、k プラス1倍の k プラス2倍の 2k プラス1、 2k プラス2か倍の、ak だよね。まあ ak と ak プラス1をどういうふうにつなげようっていう話ですよね。でしかもこれ約分できるのか、これが約分できますよ。でこの ak の部分が k プラス2より大きいっていう仮定が使えるので、これは大なり k プラス2分の 2k プラス1かける2かける k プラス2で約分できて 4k プラス2か。でこの 4k プラス2が k プラス3より大きいっていうことが言えればいいんだけど、まあ k プラス3足す 3k-1 みたいにしてあげて、この 3k-1 の部分がまあ k が 4以上だったら当然正だから、まあ大なり k プラス3で n イコール k プラス1の時も示されたっていう感じですかね。まあこれはね、数学的機能法っていうことが分かればそんなに難しくないような気はしますね。じゃあ括弧3番、 an が素数となる正の整数 n を全て求めよう。まあどう考えてもね、括弧1括弧2の誘導を使うわけですよね。あ、 2ncn が n プラス1の倍数っていうことから、なるほどね、括弧1番はこれによって an が整数っていうことが言えるわけなのか、こういうことかな。まあ、これより an っていうのは整数っていうのが確定しますよ。で、なんか括弧2番で示したのが an 大なり n プラス 2n プラス2より大きいっていうことを示してて、素数との関連ってあんのか。 n プラス2より大きいから素数とか合成数とかってあんま関係ないような気がするんで、まあこれよくわかんないんで、とりあえず実験しますか。まあこんな感じでね、行き止まったらとりあえず実験してみるっていうのは大事ですね。まあ、n が1の時どうなるかっていうと、 a1 っていうのは、まあ、2分の 2c1 だから1か。まあこれは素数ではない。 n が2の時は a2 は3分の 4c2 だから2か。でこれは素数、まあ OK で n が3の時は a3 っていうのは4分の 6c3 で、6を20割る4だから5か。これも素数ですね。だから n イコール23は答え、 n イコール4の時は a4 っていうのは、さっき求めたか、 n が4の時は14ということで合成数か、ダメですよと。で n が5の時は6分の 10c5 だから、6の階乗分の 10×9×8×7×6 か、まあ、6が1個消えて120が残るから42か。まあ予想だと4以上になると、まあおそらく合成数なのかなっていう感じですよね。だから要は n が4以上の場合ならば an が n プラス2より大きいわけですよね。で an が n プラス2より大きいから合成数っていうことを示していきたいのかな。難しいですね。難しいけど、まあこれも数学的機能法かな。要はいや分かんない、これは実験ですよ、あくまで実験だけど、まあ、n が4以上だったらおそらく合成数になるだろうっていうなんとなく予想がつくので、この n が4以上ならば合成数であるということを数学的機能法を用いて証明していけばいいのかなっていう予想ですね。で n が4ピンポイントの時は14で、まあ、合成数だから、n イコール4の時は正しい。じゃあ n イコール k の時は正しい、すなわち、AK イコールどれだ、どこだどこだどこだ、これか、 K の階乗 K プラス1の階乗 2K の階乗っていうのが合成数と仮定して、この時 AK プラス1っていうのが、まあ、AK とさっきつなげたよね、どこだ、ここか、
ここだね。k プラス2分の2倍の2括弧 2k プラス1か。2k プラス 1ak。っていうことが分かって、この ak が合成数なわけだよね。で、まあ、ここで多分約分とかされるわけなんだけど、あ、なるほどね。約分されるけど、ak は絶対 k プラス2より大きいのか。これは k プラス2より大きいから、まあ、結局、ak と2括弧 2k プラス1で、この k プラス2をいい感じに約分するわけだよね。まあ、この k プラス2をいい感じに約分してくれるっていうことか。まあ、約分されるからこそこの ak プラス1も整数になるわけ。あ、だからカッコ1が生きてくるのかな。まあ、そうだね。絶対に、an っていうのは整数になるわけだから、k プラス2っていうのはいい感じに約分されるはずだっていうことがわかるのか。そうすると、じゃあどういうふうに約分しようかな。 k プラス2っていうのを例えば、ab、 まあじゃあmn っていう風に、はい、lm のことかな。l×m っていう風に置いてあげて、まあ、この、じゃあ、l 分の2括弧 2k プラス1と m 分の ak っていうことね。この ak プラス1をこのように展開してあげて、まあ、要は、l と2の括弧 2k プラス1と m と ak っていうのが約分できるようにしてあげると、まあ、この ak っていうのは絶対にk プラス2より大きいわけだから、m を割り切りますよ。まず、すなわち、これが2以上っていうことだよね。で、2括弧 2k プラス1、4k プラス2も、さっき 4k プラス2も k プラス3より大きいってことを示したので、まあ、k プラス2より当然大きいので、まあ、約分したときに、絶対に2以上になるわけか。よって、合成数だね。ということで、n が4以上の場合は、絶対に合成数になるから n が素数となる正の整数 n は2と3の場合のみっていうことが分かるのか。こんな感じですかね。まあ一応答え確認します。まあ答えが難しいわけじゃないからね。どこだ、 n が、2と3、あ、そうですね、合ってますね。まあ n が2と3が答えっていうのはすぐ分かった上で、じゃあそれをどう証明するのかっていうのがこのカッコ3番の難しいところですね。まあこの問題ね、カッコ2番の誘導を使うはずなんだけど、 n プラス2より大きいっていうことから素数とね、合成数とかと関連づけるのがかなり難しい問題ですね。まあただ実験してあげて、で、まあ、整数についての証明問題なわけだから、数学的機能法でちょっと実験して試しにやってみようかなと思ったら、あ、うまくいったっていうパターンって感じですね。まあ、今回カッコ3番のね問題見た時に、うん、これもしかしたら解けないかもってちょっとヒヤッとしたんですけど、まあ、無事解けてよかったです。まあ、ぜひね、僕の思考回路、思考過程っていうのが皆さんのね役に立てたら嬉しいです。今後もこういった面白い動画たくさん出していこうと思うので、ぜひチャンネル登録、高評価、そしてこういう動画撮ってほしいよっていうのをコメントしてもらえると嬉しいです。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。